好，乡亲按早，乡亲大家好。今边呢，大家总头用路前呢，特别来看夜团直播，喺现在对台湾来嘅客家电视台新闻团吹小组呢，特别来到嘅日本嘅东京。一般来到东京爱做乜嘅呢？其實呢，也係由一個國內嘅文學推廣嘅活動。其實草本人呢係去到一個日本嘅大阪、台北，呢度愛推廣台灣嘅客家文學作品。今邊呢要轉到一個東京來嘅，等間下呢，也係討一個台灣客家文學作家來台灣嘅記者會嘅現場。新聞團吹小組每位到現場來總訂，俾大家來報道記者會方上來係進行到哪片呢？用講亞拜嘅主題係乜嘅呢？其實就係今年8月咧，一個客家作家呢，佢嘅作品係特別同亞翻譯做西班牙文，係去到一個西班牙馬德里來發表一個離口藍彩海春天，係同台灣文學作家嘅作品翻譯做西班牙文。現在亞拜係希望同一個台灣客家按針對嘅文學作品做嚟推廣，去到各地，去到各國際嘅國家去。喺個西班牙文發表結束嘅過後，就對今年嘅8月咧，揾到亞下，也就係近半年嘅亞團時間。今年嘅4月嚟呢，係特別同5月喺台灣嘅客家作家嘅作品咧翻譯做日本化。仲有哪5月呢？先同大家嚟小結一下一個5嘅作者，其中就係有鐘羅、鐘秀珍，還有李巧。另外3位呢係有鄭貴海、李玉鳳，還有甘耀明。5月客家文學作家，佢有嘅作品嘅當然啦，不但是有寫一個華語天天。唔過味道愛同台灣嘅文學送到國際學，亞拜係特別同5月作家佢嘅作品翻做日本化。比如講鐘秀珍嘅作品呢，就係古代嘅情書，係老佢翻譯做客家文學嘅注玉第一本。另外李巧藍彩海春天，係老佢翻譯做嘅藍彩下農村，還有一個翻譯呢啲嘅作品，按做客家文學嘅注玉第一本。其他3位呢，分別有鄭貴海。鄭貴海同李玉鳳呢，佢都係寫當道嘅詩，故所特別結合嘅詩，同佢都整理起來，適合做一本書。翻作為日本化嘅鄭貴海詩選，另外還有李玉鳳詩選。還有一類就係甘耀明嘅東江卷嘅夏天，東江卷嘅熱天。亞拜5月作家佢嘅作品翻譯做日本化，其實到今年較早以前呢，也就係到6月嚟嘅時節，5部嘅文學作品已經翻做日本化，係個同日本嘅當道書店開始來賣，開始來放鬆嘅。亞拜嘅記者會方呢，5月作家地度有2個作家佢就係天頂來嘅，其中一個係李玉鳳。來自屏東，也嘅李玉鳳先生亞拜沒有天頂，也嘅夏威夷嘅團隊向下來到日本、大阪，韓國有一個東京、東京來發表。另外一個係作家甘耀明，甘耀明呢，近邊呢沒有來到現場，近邊就會同大家到台方同近邊嘅發通推演員，還有呢所有嘅日本朋友、日本鄉親來分享作品發想嘅做法。等家下到日本時間12點，也就係台灣時間準時10點，台方嘅記者會就會開始嘅，也係台灣客家文學作家來日本嘅記者會見面會場。現場一片點熟熟嘅，唔過停定呢，等下一下現場就會開始嘅，一下就為大家來總錄到一片。本日は台湾発火文学作家来日記者会見にご来場いただきまして誠にありがとうございます。お忙しい中、大変恐縮ではございますが、どうぞ最後までお付き合いのほどよろしくお願いいたします。私は司会進行を務めさせていただきます石森恵子と申します。
そして中国語通訳は私のお隣におります池田リリー・ジェンナンが担当いたします。どうぞよろしくお願いいたします。感谢各位贵宾赴往参加客家文学赴日推广系列活动。东京场记者会现在正式开始。我是本日的中文司仪及口译池田丽丽茜兰，日文司仪为石胜女士。在此对各位长官、嘉宾以及作家，还有媒体朋友的莅临，表示热烈的欢迎及衷心的感谢。まずはじめに本日予定をしておりました登壇者に一部変更がございましたのでご案内をさせていただきます。駐日代表が駐日副代表各中期に、台湾八カ委員会主任委員が副主任委員半3名に変更となっております。また作家の宋機会さんが体調不良により欠席となりました。恐れ入りますがご了承のほどよろしくお願いいたします。本日はご来場の御礼といたしまして、台湾特有なお茶で味はまろやかで蜂蜜のような自然な甘みがあり、熟れた果実のような豊かで甘い香りがする東方美人茶と台湾八カ文化書籍5冊本セットをプレゼントいたしますので、どうぞ皆様お持ち帰りください。我们现在以上的注意事项是针对日本媒体朋友所做的更正事宜。首先呢，我们将邀请的2位代表主办单位的长官是台北驻日经济文化代表处副代表郭忠基先生，以及台湾客家委员会副主任委员范祖明先生。以及今天非常可惜我们的作家代表的其中一位曾贵海老师因为身体不适的关系不可出席，敬请大家见谅。那今天呢，我们也为大家特别准备了这个东方美人茶以及5本日译书作为伴手礼，以表大会的谢意。それでは記者会見を進めさせていただきます。まずはじめに主催者を代表いたしまして、台北駐日経済文化代表所副代表各中期よりご挨拶をさせていただきます。それでは各中期副代表よろしくお願いいたします。首先有請我們的大家長台北駐日經濟文化代表處郭仲基副代表為我們嘉賓致歡迎詞。副代表有請。日台双方の友人の皆様、おはようございます。各位朋友，大家好，大家早。今天记者会非常欢迎各位来出席。那么大使呢，因为有其他公务没办法来，他今天下午的这个研讨会会出席。那么在这里记者会是由我代理，请各位多多见谅。本日大使が公務が重なり、自らの出席はかなわず代理出席となったことを一つご了承のほどお願い申し上げます。でも午後からのシンポジウムはですね、大使が出席しますので、よろしくお願い申し上げます。本日、日台双方の関係者のご協力いただき、八カ文学フェアが開催する運びとなったことを、心から感謝申し上げます。今天非常感谢日台双方的相关人士的共同努力，促成了今天的这个客家讲座，客家文学这个发表会，向相关人士呢表示由衷感谢之意。今日もまたぼーっと生きてしますかな。平平凡凡过一天，岁月如梭又一年，时间过得真快。那么到了年底，今天能够在东京召开举办这样的一个活动呢，这个非常意义深刻。こういう年末に向けまして、東京でこんなハッカー文学、台湾のハッカー文学を皆様に紹介するこういうイベントを開催することは非常に意味深いことと思います。ハッカーというのは台湾総人口2300万の中でですね、約 20% を占めております。で非常に特色があって豊かな特色と文化的な深みを持っているエスニックグループであります。非常に台湾文学の中でもですね、非常に
重要な一単語になっております。客家文化呢，在台湾是一个非常重要的一环。那么在台湾总人口的占了台湾总人口大概20%。客家文学呢，在台湾文学中呢也占有重要的地位。台湾はですね、多様な文化、そして多様な民族が融合している国であります。お互いに尊重し合い、そして、受け入れ合い、共にですね、高め合うような人たちが大きさは九州とほぼ同じぐらいのところで、地域のアジア太平洋の地域の平和と安定のために、頑張っております。那么在台湾呢，就是大概跟九州一样大。那么在那个地方，2300万人口，在那边为了地区的安定跟繁荣呢，在那边屹立不摇的，百折不屈的在努力。客家文化、客家文化っていうのは、特色豊かと言いましたけれども、どういう特色があるかと申し上げますと、3つを挙げたいと思います。1つは繊細な感性、そして、辛抱強い性格、また真面目勤勉な仕事ぶり、この3つの特色がですね、実のところ実は日本の民族性にも、共通しているのではないかと思います。客家文化有3个特色，就是非常的勤勉，非常的感性的，非常的纤细，同时呢，非常的这个应景，就是耐性很强。那么这个也可以说跟日本文化呢也有共同的地方。同时呢，客家人呢也特别重视历史跟传统，俗语说这个宁迈祖宗田，莫忘祖宗言，宁迈祖先的田，但是绝对不可以忘记祖先的教训。また客家人のもう一つの大きな特徴といえばですね、歴史と伝統を重んじることです。そのことわざにもありますように、祖先の土地を打っても祖先の教えを忘れてはいけないと、歴史と伝統を重んじているんですけれども、時にはですね、歴史と伝統を超えるロマンもあります。そういうロマンチックな性格もですね、実は非常に豊かです。もし日本の友人の皆様はですね、機会があればぜひ台湾のキャッターの大勢集まっている台山線という地域にですね、ぜひご覧になっていただきたいと思います。そこはですね、お茶の産地です。お茶を取る時にですね、茶の葉っぱを取りながら、気に入った女性の彼女に、よくですね、ハッカーの民謡を歌ってですね、非常に遠回りしてですね、ストレートじゃなくて遠回りしてこう歌に託して、自分の愛情を訴えるんです。そういう繊細な部分がですね、これも日本文学と通じているのではないかと、感じております。我刚才说，感性呢非常的纤细，那么就好像这个采茶山歌一边采茶呢，一边把自己的感情付诸在歌词里面，对着喜欢的女孩子唱出自己的心情。这个跟日本文学纤细、注重纤细的这个情感呢，其实也有共同的地方。台湾は多様な文化、そして、皆様がいつもご存知のようにですね、台湾といえば美味しいグルメでも実はそうでもないんです。タピオカ
小籠包の以外にもですね、実はハッカー文化とか、そして義理人情を重んじる心、こういうところもですね、実はたくさんありまして、ぜひですね、今回のハッカー文学を通じて、台湾の多様な文化、そして奥深いところまでですね、ご理解いただきまして、台湾のことをより一層好きになって、そして、奥深い、旅が、台湾の旅行ができるようにですね、ぜひ一つ台湾まで足を伸ばして、堪能していただくよう、ここから期待と歓迎をしております。为了让日本朋友更了解台湾的多元化文化，希望呢日本的朋友们也能够把这个脚步呢延伸到台湾。台湾不只有小笼包跟珍珠奶茶，还有很多注重这个义理人情的这种情感，非常有人情味，浓厚的人情味。所以在这里呼吁日本的朋友们多多到台山县了解客家文化，进一步更喜欢台湾。最后祝福大家身体健康，万事如意。専門大会、皆様のますますのご健勝を記念しまして、感謝の言葉に返させていただきます。本日は本当にありがとうございました。専門大会、謝謝大家。ありがとうございました。謝謝副代表。続きまして台湾ハッカー委員会副主任委員ハン・サメよりご挨拶をさせていただきます。それではハン・サメ副主任委員よろしくお願いいたします。紧接着我们以热烈的掌声欢迎专程从台湾远道而来的客家委员会范卓明副主任委员为各位嘉宾说几句话。我国驻日代表处郭副大使，台湾文化中心副主任，厉玉芳老师、甘耀明老师、吕玉婷老师，以及中央通讯社张社长及许多的贵宾、媒体朋友们，泰嘎奏，大家好。台北駐日経済文化代表所の各副代表、そして台湾文化センターの周センター長をはじめ、作家の皆様も今日ご演席いただいています。菅先生、李先生で、そしてもう一人の李先生でございます。またですね、今回は中央通信社の張社長にもですね、多大なるご尽力いただきました。また皆様お忙しい中、今日は一堂に会していただきまして誠に御礼申し上げます。客家委員會為推動台灣客家文學走入國際，累積了台灣客家在全球文化地景中的聲量。那麼借此呢，跟國際社群來分享客家文藝復興的浪漫底蘊，所以規劃了辦理客家文學外譯跟推廣的計劃。那希望借由語種的轉換跟文化的翻譯呢，將台灣不同世代的客籍作家的作品，以及文字間所傳達的客家精神，翻譯給非華人地區的讀者。台湾初のハッカ文学とは何ぞやなんですけれども、これはですね、台湾というふるさとに根付いた地方色豊かな、そしてロマンチックな文学であります。このような郷土に根ざしたハッカ文学をいかにグローバル展開し、そして世界の文学シーンに接続し、自分たちの声を届けるかっていうのが私たちのミッションであるわけです。私たちハッカ委員会はこれまでも多くのハッカ文学を翻訳し、そして PR 活動に尽力してまいりました。このように翻訳を介して自分たちの文化の種をまた広めていく、そして皆様にこれまでも皆さんにまだ知られてこなかったですね、ハッカの異なるジェネレーションの作家の作品をお届けしたい、そしてその文字からですね、ハッカのスピリッツを感じていただきたいというのが私たちの願いでございます。这次推动客家文学作品日译跟推广计划呢，我们共翻译了5部的客籍作家的重要作品，包括了钟肇政先生的《歌德激情书》，
李乔老师的《蓝彩霞的春天》，曾贵海先生的《曾贵海诗集》，以及绿一方老师的《绿一方诗选》，还有甘耀明老师的《东将军来的夏天》。这5位作家，他们不只是客家文学，当然也是台湾文学的代表性作家。そして今回はですね、私たちハッカ文学を代表する私たちの5名の作家さんを作家の代表作を翻訳しまして、この度日本に来て PR 活動を行っています。この5つの作品というのはどういった作品かといいますと、まずはですね、小生先生のゲーテ劇場の書、そして李強先生の藍彩霞の春、そして宋機械先生の宋機械詩選、李玉峰先生の李玉峰詩選で、最後に菅先生、菅陽明先生の冬将軍が来た夏、この5つの代表作を持って皆さんに今日お届けしたいということで記者会見を開きました。この5人の作家というのはですね、ハッカ文学を代表するだけでなく、今や台湾の分断を代表する5人と言っても過言ではないでしょう。希望透过5位作家的作品，让日本的朋友们能够认识到客家的文学，当然也能认识了台湾的文学。我们期望我们日本朋友会喜欢。私たちはですね、本当にこの5名の作家の文字を介して皆さんにですね、ハッカ文化を知ってほしい、そしてないし台湾の文学の文脈をコンテキストをですね、紐解いてほしいと思っているのです。私たちの届けるこのハッカの文学をぜひ皆さんに愛してほしいと願っております。在这里，谨祝我们新书的推展能够顺利，然后记者会呢能顺利圆满成功。在座所有的贵宾朋友们，身体健康，万事如意。泽蒙泰嘎安子 C， 谢谢。最後に皆様のご健勝と、そして本が皆様日本でですね、皆さんに広く受け入れられることを願って私のご挨拶とさせていただきました。皆様どうもご清聴ありがとうございました。本当にありがとうございました。謝謝副主任。それではここで台湾ハッカ文学フェアをご紹介させていただきます。台湾ハッカ文学フェアは12月7日から20日までの期間、三省堂書店、神保町本店ほか一部店舗にて展開をいたします。そして今回台湾ハッカ文学を代表する5冊が翻訳書として発売されましたのでご紹介をさせていただきます。接着呢，在此为在座嘉宾说明台湾客家文学日益书推广计划的概要。为提升台湾客家文化的国际能见度，促销活动已于12月7日正式启动，活动至本月的20日结束。与三省堂书店携手合作，在沈保町本店进行重点宣传的同时，5部客籍作家的创作也于全日本的三省堂门市上架。而在此呢，也为大家逐一介绍这5位客家文学大师的经典作品。まず1冊目は道谷出版より2018年6月29日に発売されました小長生作ゲーテ劇場の書です。ドイツの詩人ゲーテの少年期から老年に至るまでを描く読む者の胸を熱くするラブストーリーです。首先为大家介绍的第一本是庄昭正老师的作品《歌德激情书》。此日一书呢，透过这个未知谷出版社已于今年的6月29日发行上市。此创作呢，是以赤子之心的文学之笔，编织了歌德自少到老几段这个最亲密炽烈、回肠荡气的爱情故事。2冊目は道谷出版より2018年7月1日に発売されました李強作「藍彩霞の春」です。少女売春を描いた反抗の哲学を物語化した大作です。第二本书为大家介绍的是李乔老师的《蓝彩霞的春天》，也同样是由未知谷出版社于今年的7月1日发行上市。这本《蓝彩霞的春天》呢，可谓真正具体化了作者的反抗哲学精神理论，亦是这个台湾国内第一部正面全程描述厨妓的长篇小说。3冊目は道谷出版より2018年6月29日に発売されました宋機械作宋機械詩選です。
医師であり詩人である著者の現代詩と発火詩の中から代表的な作品を厳選網羅したものとなっております。第三本书为大家介绍的是曾贵海老师的《曾贵海诗选》，也同样是由微之谷出版社于今年的6月29日发行上市。曾贵海老师呢，他其实是医生哦，他是在行医之余呢，也写诗吐露这个对台湾的关怀。此书从过去所出版的诗集之中呢，个别精选出深具意义之代表作之外呢，也收录了全新的创作。4冊目は道谷出版より2018年6月29日に発売されました李玉峰作「李玉峰詩選」です。詩、エッセイ、児童文学などで活躍する女性発火詩人の現代詩と発火詩の中から代表作品113編を収録しております。第四本书是客家女诗人厉玉芳老师的《厉玉芳诗选》，由微之谷出版社于2018年，也就是今年的6月29日发行上市呢。此书集结聚合了这个现代诗和客家诗共113篇。那老师呢，除了诗作之外，也著有散文集与儿童作品。最後は白水社より2018年6月19日に発売されました菅ヤオミン作「冬将軍が来た夏」です。台中を舞台に繰り広げられるひと夏の愛と再生の物語です。那最后第5本就是我们的甘耀明老师《东将军来的夏天》，是由白水社于2018年今年的6月19日发行上市。这是一部以台中城为舞台，探讨爱与死亡的疗愈小说。そして本日は作家の李玉峰さん、菅ヤオミンさん、そして李京さんご令嬢でいらっしゃいます李書亭さんにお越しいただいておりますので、皆様からご挨拶を頂戴したいと思います。それでは皆様よろしくお願いいたします。那今天呢，我们也非常荣幸呢，我们的作家代表厉玉芳老师、甘耀明老师以及李乔老师的千金李淑婷女士、李淑婷老师呢，也亲临现场。那我们欢迎3位呢，也移驾到前方，为各位说几句话。それでは最初に李玉峰さんお願いいたします。那首先，我们有请我们的客家女诗人厉玉芳老师为大家说几句话。各位日本记者朋友、先生、小姐，大家早安。今日ご臨席の日本のメディアの皆様、おはようございます。我是厉玉芳，来自台湾的南部屏东内埔六堆的后堆。私はですね、台湾南部の屏東の，是可以说屏東的六堆的後堆。六堆ってですね、6という意味ですね。で、六堆の一番後ろの方っていうことをおっしゃっていました。就是内埔乡。なので、内埔っていうですね、いう田舎町、そこのが出身でございます。感谢日本东京出版社为我出版这么漂亮的、美丽的一本日语的客语诗作。まずこの場を借りましてですね、この日本の東京の出版社に感謝を申し上げたいと思います。こんなに素敵なカバーの、そして内容もすごくしっかりとした日本語訳集の作品を作っていただき、心から感激しております。这本米社的诗集呢，编号为台湾客家文学的注意第4本。こちらはですね、このベージュカバーのこの落ち着いた感じのカバーなんですけれども、温かみを感じるかと思います。でこちらはですね、発火文学的手術4に編纂されているそのうちの一つになります。感觉非常的简洁、朴实，还有很有精神的感觉，很像客家。すごくその無駄を省いたそういったとてもシンプルな作りだけれども、その素朴さの中に力も感じる、これこそ発火の精神を表していると私は感じます。所以这本诗集呢，里面都是收集我过去的创作，例如
山川、兄弟、家庭，还有父母。この詩集っていうのはですね、私の過去作の中から、自分がベストだと思うものをですね、選んで、この中に編集しております。で、私の扱っているテーマというのは、自分のふるさとの山や川、自然ですね、そして私の兄弟であったり家族を描いたものがたくさんあります。当然，以身为台湾女性的客家籍的我来讲，我所写的是客语诗。但是客语诗的不足，需要透过日本翻译。そして紹介にもたまにありましたけども、私はですね、台湾人でありながらもハッカ籍の女性女流作家でございます。ですから私が書いている言葉はハッカ語でございます。しかしハッカ語による詩作っていうのはですね、今までもあまり作品の数が見られません。だからこそ日本への翻訳もこれまでも不足しておりました。也谢谢日本翻译家池上真子教授，很努力的用电子邮件，多次的跟我联络，证实诗作的内容意义。そしてこの場を借りましてですね、私の詩作の翻訳を手掛けてくださいました池上貞子教授に心よりお礼申し上げます。本当にですね、この翻訳の過程の中で池上先生と何多くもメールをやり取りをしました。そのメールの中で彼女は絶え間なくですね、これはどういう意味なのか、そしてこの内容で合っているかと私に確認をしました。その真摯な姿勢に感動しました。最谢谢我们日本跟台湾的客家共同的出版这本书，我们已经有几本签名的隐藏书希望各位多多指教。再谢谢我们在场的日本记者先生及我们的台湾朋友。そしてこの度、このような作品のシリーズが世に遅れ出したのも、そしてこのような会が行われるのもですね、日本、台湾の関係者の皆さんのご尽力あってのことだと思います。そして私たちはですね、サインをしましたので、皆様書店に来ればいくつかサイン入りの本が隠れていると思います。ぜひお手に取って読んでいただきたいと思います。最後にこの場を借りまして、皆様お忙しい中ご集まりいただきまして、メディアの関係者様ありがとうございます。ありがとうございました。李玉子さんありがとうございました。谢谢李玉芳老师。次に菅耀明さんお願いいたします。紧接着我们有请甘耀明老师为大家致辞。大家好，こんにちは。私は甘耀明です。どうぞよろしく。今天很高兴能够在这边透过台湾的客委会，将我的这一本书《无欲修文感染拿子》翻译成日文，跟日本的读者交流。今回はですね、発刊委員会の推薦、そしてご尽力があって、この冬将軍が来た夏っていうのがですね、日本でお披露目することができました。そして日本の読者の皆様に手に取っていただくことが可能になりました。我是客家人，客家拥有悠扬的文化跟语言。刚才我们的台湾驻日国府大使他已经解释得非常清楚了。那我再多说的，通过这一次的文学的交流，我希望将客家优秀的文学带到日本来跟日本交流之外，也要将日本优秀的文化带回台湾交流一下。所以日本一棒，台湾客家一棒，谢谢。言うまでもなく、私はハッカ人でございます。ハッカの文化、伝統を継承する一文化人でございます。そのハッカの文化についてはですね、先ほど各副代表も述べられたので、ここでは私は復唱しません。ハッカというのは本当に優勝歴史のある、そういった文学、歴史、そして文化資産をですね、私たちが大切に受け継いできました。しかし、今回私たちの文学を日本に紹介するだけでは足りません。日本の優秀な文学も私たちを介してぜひ台湾にも紹介したいと思います。そういった相互の紹介が叶うことが重要だと思います。なので日本一番、そして台湾ハッカ文化も一番だと思っております。ありがとうございました。ありがとうございました。谢谢甘耀明老师。
最後に李京さんのご令嬢でいらっしゃいます李書亭さんお願いいたします。最后我们请李乔老师的千金李淑婷女士李老师呢，也为大家代表这个李乔老师说几句话。大家好，台港后，我是李乔先生的二女儿淑婷，我跟她长得很像哈。皆様こんにちは。私はですね、李京の次女の李書亭です。私たち顔すごく似てるんですよ。今天我和姐姐代表李乔先生来到日本，跟这个日本的文学界、文化界还有记者好朋友们道谢，说一些话。で今回はですね、私は今日は、姉とともにですね、李京父を代表して日本に参りました。日本の文学界、そして文化界の皆様と、交流をしたい、そして、メディアの皆様とも交流を深めたい、そしてお礼を申し上げたいということでこの場にいます。台湾的存有是李乔先生一生致力文学创作的意义。で台湾が、延々と今に至れるのは、その存続があるのは、それは李京という人が文学作品と文学本術に捧げたからであります。蓝彩霞的春天这本小说所表达的就是他对台湾的愛，反抗就是愛，正是李乔先生作品的主旋律。そして蓝彩霞の春というのはどういう小説かというとですね、これは李京がですね、台湾を愛した一つの手段、一つの表現なのでございます。そしてその李京の取った手段というのは反抗なのです。で反抗は愛であると彼は歌っておりまして、そして作品のこのメインメロディーとも言いましょうか、そういった軸となる精神でございます。ありがとうございます。安子生。ありがとうございました。有人讲作家要有同情心，我係關懷大家。對我嚟講，唔是去皮用藍彩霞安尼個背景啊，最多係牙個兄弟姊妹用係嘛，自然係會有安尼情況。人間嘅災難當中，其中最大嘅一種係講，安尼人將人嘅身體當作商品嚟賣，一個商品天條下得嚴重嘅做未成年嘅人，什麼嘢本人當作商品嚟賣，對我哋講就實在受不了。安尼係全人類都有嘅，幾多年去台灣非常嚴重。當然嘅講法，講作家嘅權力動態，跟人物我生都未生，我死都未死，我係講唔係。所以我本來我寫個藍彩霞嗬，要將個壞人殺chết以後呢，準備我切換自殺嘅，寫到嗰個時間呢，我嘅人物藍彩霞佢唔係自殺，唔係捱嘅鐵咧，呢個非常重要嘅關鍵，作家對人物嘅來源合理。我尊重嘅人物，從按你嘅時代、按你嘅背景就先結係行通嘅結局，咩係可以決定嘅。所以最後呢，佢冇自殺，你係拿嘅藍彩霞嘅人物高雄嚟嘅，咩係決定嘅，我先有按你感覺。私は台灣の李京と申します。こんにちは。会にいらっしゃった学者、漢訳者。文学専門の方、詩人作家、そして台湾政府この項目の推進する学科部門、李陽徳さん、作品の翻訳いただいた皆様、お礼を申します。今日の会は夢見るチャンスで関連のは年が高くて体の調子も良くないから中地の両方はできません。ごめんください。皆様ご元気で。さようなら。
西小弟さんありがとうございました。そして坂の皆様ありがとうございました。谢谢周家老师们的为我们说的几句话，跟我们的勉励，谢谢。咱有客家话来讲吼，我想客家语言吼，可能是你台湾所书的文化，主要为学士们以5年前所有的很有去过挑小时吼，在一种开始，也希望你多元的语言文化才较好，也希望大家会欢你误会作家的作品，因为拜托你每天睇住睇下全部嘅到嘅尝试表现。